んな覚えてましたか？みんな覚えてましたか？こんにちは。やっほー。お昼時ですね、皆さん。こんにちは。やあやあ。夏木たん。うん。ももちろん。絶対覚えてないでしょ。みんな新潟にいるんですか？どうですか皆さん。新潟ってどんな天気？りちゃさん、だるまありがとうございます。つるさん、ありがとうございます。そうだよ、昼なっちゃんだよ。てか新作のさ iPhone めっちゃ可愛いね、色が。新作 iPhone さ、私さ、なんか iPhone は意外とさ、なんか色なし派なの。色なし、ノーマル iPhone 派なのね。でもさ、今回に限ってはさ、なんかあの色ありもいいなと思い始めている。でもさ、 iPhone12 さ、 iPhone12 今使ってて、で、12 Pro 使っててさ、なんかやっぱさ12っていう数字がさ私好きだからさ、なんかさちょっとさ14が出た時にさ変えようかさ悩んで待っとったんやけどさ、まだいいかもって思い始めてきた。まさかの。でもさ、iPhone ってさ、もう値段高くなっていく一方ですよね、皆さん。値段が高くなっていく一方ですよね。それはもうどうしようもないよね。確かに3の倍数ではある。3の倍数で買うみたいなのにしようかな。下がることはなさそうだよね。だからもう諦めるしかないのか。あ、それいいかもしんない。3の倍数の時に iPhone 買うっていう。iPhone100 ぐらいになるとすごい。 iPhone100 まで行きたいね。うん、行きたいですね。渡辺なんで3の倍数で世界の渡辺として。偶数がいいって聞いたことありますって。あ、そうなの。なんか私さ、なんか14って聞いてさ、なんか14ってさ、14ってなんか4ってさ、なんか不吉な数字やけんさ、ちょっと避けようかなっていうさ、そうなんか不吉なさあれやけんさ、避けようかいなって思ったんやけどさ、関係ない感じ。
対やるよね。絶対私の考えすぎよね。いろんなあるんだねやっぱり。みんなありがとう。銀色のやつ、銀色のやつ今日ねラストなんですよ。今日イベントラストなので達成できたらなって思ってるので、皆さんよろしくお願いします。ゆってぃさん、リトさん、ダンさん、タイムファイヤーさん、エサシカさん、りょうきくん、しげさん、じんさん、ありがとう。よっしーさん、ジャキさん、ツルさん、リッチャさん、ネギさん、月影さん、ホストさん、ありがとう。おはぎさん、学校ワイプさん、コウジさん、シンさん、ありがとうございます。ナチキヤッホーヤッホー、お疲れ様です。アメリカでは値段変わってるのでやっぱらしいよね。アメリカってアメリカに住んどるって強いよな。やはりどこも生みの親が強いですわね。もう今日は気合が入っているのでミラーボールのマツケンティーです。あーすごい、めちゃめちゃ I love you やん。ありがとう。来月の17か24日本行きます。天下海さんありがとう、ありがとう、ありが I love you くまちゃんたぼん、ありがとうございます。嬉しい。コウジさん、だるま、ありがとうございます。月影さん、だるま、ありがとうございます。ありがとう殿下会さん。まさかそれか、今日はクラコンティーを着ているってあらクラコンティー、あのやつか。しげさん、アートありがとうございます。それでも日本は比較的世界の中で iPhone が安い国。あ、そうなんだ、そうなんだ。昼鍋してる、やっほー、ナイスセンスティー。今年の生誕ティーかと思った。え、待って、今9月、やばいな。今年なんかねまだね生誕ティーのねあのなんか案がね浮かんでないんですよね。写経みたいなやつ、わかるわ。そう、浮かんでないんですよ。ちょっと私としてデザイナー渡辺としてどうしたことか、なんかねまだね。でもねかっこいい感じにしたいんよな。夏犬さんは去年 QR だったから今年はバーコード新しいな、バーコードか。でバーコードを、バーコードってあんま読み取れん。鴨志田さん、ハートありがとうございます。あとでサンリオちょっと寄ってみるわーって。あ、お土産待っとるねー鴨志田さん、だるま、ありがとうございます。こんにちは。めっちゃ待って、今日めっちゃ天気いい。いた
ぶつかった。めっちゃ天気いいかもしんない。天気がいいけど私は今日引きこもります。昨日着てた T シャツのオマージュ、昨日どんなん着てたっけ、昨日着てた T シャツどれだ。こんばんは。天気いいよね東京って。東京天気いいんだ今日。全国的に快晴嬉しい。コバ2023さんありがとう。あ、骨のやつか、骨のやつやわ。タツニーヤンハートありがとう。銀色ハート、骨骨骨骨骨みんなに。ブルックのやつか。いよほいよほほほいよほ。ブルックティー、ブルックティーにしようか。トッシーじゃけん、はじめまして、はじめまして。エアコンなしで快適に過ごしてますね。なんと私も今エアコンつけてない。昨日びっくりした、外が涼しすぎて、外が涼しすぎて驚いたよ。こんにちは。うんうんうん。昨日なんかさ、世界一豪華なお笑いなんか決勝してるみたいなやっとったよね。演芸グランプリみたいな。なんかさ、バラエティにさ今いっぱい出とるさ芸人さんとかのコントがさ、なんか久々に見れてすごい新鮮じゃったんやけど。こんにちは。昨日の夜なんてもう夏が終わったと思いましたね。涼しくて私も思った、これは秋が来たよって思った。こんにちは、バンダッチさん。ワンピース4校のカイドウとのさ、あ、すごめっちゃネタバレやん。またね、来週は暑いみたい。またね、うううううう。初見ですって、ももクロのレニちゃんに似て、あ、なんかそれさ、それなんかめっちゃ前にも言われたことある気がする。嬉しい。峰平さんハートありがとうございます。スタバに芋のフラペチーノ。なんかね、スタバの新しいさ、二十何日とかに出るチョコのやつがめっちゃ美味しそう。なんかやっぱりさ、年々に人ってさ味覚って変わりますよね。私昔だったらさ絶対さチョコ味のものとかさ、チョコ味のものとかさ断固として食べない、断固として食べない、口に含まないっていう人間だったんだけど、なんかすごい今年はすごい美味しそうに見えたの、チョコ味のやつが変わりますね人間って。男子が使ってほしい一人称は何ですか。ポレはね、俺でもなく、ポレポレ
これはね嘘です、何でもいいです。拙者はの拙者はの似合ってれば何でもいいです、似合ってれば何でも受け止めます。今日の神奈川は26度、うわあったか、過ごしやすいです。みたらし団子さんこんばんは。はじめまして。そうなんかチョコ味がさ、なんかいろんな味がある中でチョコ味とか絶対選ばん人間やった、いらん人間やった。スタバだってさ行ったらさチョコ味以外だっていっぱいあるじゃん。なのに新作のチョコ味を私は求めてスタバに行こうとしているぐらい今チョコ味のスタバが気になってるの。こんにちは、遅くなってごめんね、浜田で公演ありがとね、ありがとね。かやんさんこんにちは、はじめまして。のりりん鈴木さんありがとうございます。おタワレコ寄ったよーって、ハートありがとう。ツナマヨさん860日、お860日達成しましたか。カフェオレでし派でしたがカフェモカも気になってます。ちょっと違いがあんまりわからん、カフェオレとカフェラテの違いもあんまわからんし、でもカフェオレが一番甘いよね。こんにちは、たけさんだるまありがとうございます。860日すごい。ユニバ行ったんですか。おこつくんのカチューシャ、おこつくんカチューシャしてるのかわいい。そうユニバ行きました。クロミちゃんのねぬいぐるみ買ってね買ったんですけどね、なくしたんです、大阪の街で。本当は後ろにクロミちゃんが隣に並んでる予定だったんですけど、このツアこのツアあ、モカってチョコ使うの、へえ。カフェモカってチョコなんだ、このツマ。スタバの注文は難関なので全てこれで指差して済ませます指差し注文、でもそれが一番相手も分かりやすい説はあるよね。ジョーリちゃんダルマありがとう。じゃあこの配信は1時までにします。またね夜配信で、今日はこのシルバーウィークイベントラストなので、今ね16万ポイントまでいってますね。20万ポイントをまず達成したいので、はい、カラオケ配信を何時ぐらいがいいですか皆さん。でも今日日曜日だからみんな結構どの時間帯でも見れますよね。あでもあれだよね、あのどうだろう、猫さんハートありがとう、もちさんハートありがとう、まめきゅん嫁さんありがとう、もちもち小ガラス丸さんありがとう。ツアーのない時間帯なら何時、なるべく遅い方がいいのか、9時か、じゃあ9時、じゃあ9時から9時からカラオケ配信するので、みんな一緒に銀色のやつで17時から19時、5時とかな、5時とかな、え夜公演5時とかな、
8時とかからしたら鈍化ぶりですか？ってわけでなもない。コナンさん、だるま、ありがとうございます。ああそういうことね、15時からと19時から。なるほど、びっくりした。長っ。15時から19時まで公演するの。了解です。じゃあ9時、夜の9時からカラオケ配信するので、皆さん楽しんでいきましょう。シルバーウィークイベント最終日達成しような。なっちゃんのブラックコーデにしんちゃんの靴下じわりました。あれはその日靴下を履こうと思ったらあの靴下しかなくて、あの靴下だったんです。靴下しかなくて、あの靴下になってしまったんです。インスタ更新したので見てくださいね。光の加減で髪の毛がブルーに見える。なんかまたじゃん、この服着ててもそう見える。パイのみさん、だるまありがとう。ウッチーさん、だるまありがとう。メッシーさん、こんにちは。台湾いのりさん、こんにちは。バフェットさん、バフェット二郎さん、はじめまして。 STU48 の渡辺夏樹です。キラリン、こんにちは。もうあれってこと、なんかさ、カラスのさ、カラスの髪の毛って嘘、カラスってさ、なんか黒すぎてさ、なんか青く見えるじゃんみたいな。100キラキラ感じ、ありがとう。こんにちは。ポニーテールとシュシュ、こんにちは。隣のピエン顔のやつとか言わないでください、おこつくんです。同じ顔色、え、こんなに青く見える。え、これなんて読むんだろう。シェイシェイじゃないよね。これあの口に喜ぶって書いて、口に喜ぶかける2でフフって意味らしい、中国語でフフって、フフフフ笑ってる。カーラスなぜ泣くの。こんにちは、ケンジ、星ありがとう。あ、パイノミさん、来週の大阪での目標はたこ焼き18番を食べること。食べてみ、マジで美味しいよ、美味しくて飛ぶぞ。こんにちは。
野菜の緑、月の黄色で覚えてください。覚えてください。野菜の菜の菜の緑月の黄色で、黄色と緑と黄色のペンライト、覚えやす、覚えやすいよね。ふふって笑ってるらしい。ふふって、そうそう、わらみたいな、みんながW2 個で草生やすみたいな感じ。神のみさん、だるまありがとうございます。みこさん、はじめましてん、はじめましてん、みんなこんにちは。やっぱりさ、この時間帯にひっさのひっさのびっさのびっさにさ配信すると、はじめましてな人とか、お久しぶりって人がいる。おゆさん、こんばんは、久しぶり、久しぶりの方も見に来れるってことだね。じゃあ定期的にこんな感じで定期的にやるしかないな、ちょっとの時間だけでも。あ、そうそうそう、なんか韓国ハングルで言うとそんな感じ、あの F の F みたいなやつ、フフみたいな。久しぶりです、お久しぶりです。ミキー、だるまありがとうございます。どうのタイミングでブルーインパルスが鈴鹿に飛び立ちました。すごい、でも今日空が綺麗だから飛んで生きがいがありますね。お、さきのさんの誕生日祝福何か。おお、タワレコかな。ああ、ああ、みたいな、違うかな、はあみたいな、これはああっていう意味だと思います。こんにちは。母なんや、ははは。それで3つにしたら、ははは。な、単価を切るの字、単価の切るを単価。こんにちは、こんにちは、みんな。この配信は1時までって言おうと思ったけど、なんか初見さんの方がいっぱい来るから、じゃあ1時10分まで、10分までします、10分までします、10分間延長。小倉のサンリオって井筒屋にあるそうで、向かってます。あ、嬉しいなんか分からんけど嬉しい、楽しみにしとこう。熊高さん、だるまありがとうございます。時速さん、だるまありがとうございます。600秒、15時まで延長しない15時はさすがに長いわ。延長料金は発生しますか。発生します。皆さん、後々請求が来ますんでとか言って嘘嘘です。またね、21時夜の9時に配信するんで、みんな来てください。喜び喜びこれは多分喜んでる人ポムさん、こんばんは。クギちゃん、こんばんは。うわ、エビフライ食べた、エビの天ぷらかこれ、エビフライ食べたい。こんにちは。え、あのさ、マックのさ、新商品のさ、エビエビプリプリオみたいなさ、エビプリオみたいなやつ食べた。私さ、ユニバのさ、ユニバーサルシティのさ、マックでさ、あの多分一番最初にもしかしたら大阪で一番最初にあのエビプリを食べたかもしれん。手ぐらい食べたんよ、一番早く発売日に。めっちゃ美味しかった。15時まで延長するとミッション切り替え時間だから、さらに10分とかになるわー。こんにちは。プリプリエビプリを食べた、みんな食べてみ、あのエビ好きな人は食べるべし。ティースさん、ハートありがとうございます。
エビエビプリプリオじゃなかった、プリプリエビプリオだった。なんかさ、レオナルド・ディカプリオみたいじゃない？絶対さ、絶対意識しとるよね。レオナルド・ディカプリオやっけ、あっとる名前、絶対意識してますよね。にっちゃんさん、タコありがとうございます。タキーハートありがとうございます。満喫してますか？トゥルツツツルツル。てか私さ、もうさ、ユニバのさ、カチューシャがすごい大量に溜まってきた。1、2、3、4、5、6、え、6個も持ってる、6個も持ってるんだけど、今年でめちゃめちゃ増えた。じゃあ今度いつかユニバのカチューシャ、私のユニバのカチューシャコレクションを見せてあげますね。ペラペラペラオみたい、確かに。ペラペラペラオ。こんにちは。でもマジで年パス、みんなさ、私あのユニバ年パス勢なんですよ。マジ年パスって快適。チタクさん、リンボスターありがとうございます。チャートリにはケツケツプリコならおるけどな、怒られる。誰やろうな。そろそろサイリウムに使う電池買い足しに行かないと。お、ちょっとそれは絶対に。ペンライトが途中で、ペンライトが途中で切れると、公園で切れるということはゲームで言うゲームオーバーですよ。ですよ。全部つけてみせてって、全部、え、一度にってこと？一度にじゃないか、さすがに。ワンワンワンダフル、あ、リンコのやつ。リンコインドに行っとったよね。なんかさ、そう、リンコのツイッターフォローしてるけど、なんかさ、いきなりさ、なんかあの異国の友達できとってさ、すごーって思った。ピューロランドで公演やった時にドレスコード的にカチューシャ言われて、現地でおじさんが並んでた。え、可愛いんだけど。みんなその中でさ、何を選ぶの？選ぶの？やっぱりさ、推しが好きなさ、サンリオキャラクター選ぶの？それともさ、なんかちょっとさ、こう自分に似合いそうなさ、なんかちょっとバツ丸くんとかだったりさ、あの体に馴染む感じのやつ選ぶの？どっちなの？みんな推しに、推しに準ずるタイプ、君たちはどっち？サイリウムに使う電池はエボルタ。あ、なんかいいやつじゃん。あ、なんかロボットがなんかめっちゃ歩いたみたいです。うちレンボスターありがとうございます。バガスさん、はじめまして。タイムファイヤーさん、ダルマありがとうございます。こんばんは。あ、目浴ね、インドのやつやったんかな、どうなんやろ。これウケる。もちろん推しは無視して、コギュミンですって、もういっちゃんサンリオの中で可愛いの選ぶやん。推しに可愛く見られたいんか。いっちゃん、あのいっちゃんおじさんがハードル高いコギュミンを自ら選ぶ、そして推しの推しキャラでもないっていう、すごいな。こんにちは。ポムポムポリン一択って。そう、夜今日21時からカラオケ配信するんで、皆さん銀色のやつを準備して待っててください。エボルト、おじさんに似合うカチューシャはない。いや、あの一番似合うのは多分バツ丸くんやと思う。なんか3つの黒い山。いや、エビフライもついてるんや。コギュミンの、かわいいな。コギュミンのカチューシャ。こんにちは。女子人気が一番高い。多分、キャラの中で一番女子人気の比率が高い。カフィさん、ナイスミーチュー。知りたいと思うから特別に教えてあげるけど、今僕は
ハピダンブイのパンツを履いています。てれ、勝手に言っといて照れないでくださいよ。ウケる。キャラパンツ、キャラパンツ履くタイプね。でも私も、私もって嘘、なんか気持ち悪い。私も履きますよって言っと思ったでしょ。みんな違うからね。私は絶対に何もないです。私は兄がいましてね。兄のペンツあるじゃん。兄のペンツマジでお母さんと一緒にふざけたの選びよった。めっちゃキャラものとかふざけたの選びよった。スパイダーマンとか。かわいそう。カヒさん、だるま、ありがとうございます。ドラえもんとか。おも。最近男性用とかはハピダンブイとかキャラもの、多いよね。キャラクターのやつふざけてめっちゃキャラクター選びよった。こんばんは。みきやくんハートありがとうございます。それで言うなら白のブリーフやろうって。確かに白のブリーフが、白のブリーフがいっちゃん恥ずかしい。どう。確かにな。ユーモアを一番働かせるなら原点回帰なんじゃない。なんかすごい原点なんじゃない、白のブリーフが。こんにちは、みんなこんにちは。待って、めっちゃ今さ、今さ話が面白いさ時にさ、もう10分になろうとしてる。30分までしようかな。30分までしようかな。30分までします。クモのプーさんカフェどこでやってんの。大学でコギミュンのクリアファイル使ってます。女子が可愛いって来てくれるので助かってます。あ、それはもう確信犯ですね。逮捕です。30分までしますね。じゃあ今北産業なので30分までします。ねえ、めっちゃ茶碗蒸し食べたい。ごめん、なんかいきなり、ちょっと私の今の気持ちは茶碗蒸しが食べたいです。ケンケンさん、ハートありがとうございます。タコちゃんもありがとう。延長入ります。30分までします。茶碗蒸し美味しいよね。でもなんかおったわ、私の学生時代の時も。なんかサンリオキャラが好きでめっちゃ集めとる男子。こんにちは。青森の茶蒸しって甘いの。さらに延長突入します。突入します。新型 iPhone 触りに行く時間なくなった。ああ、それはああだ。めっちゃ並んでるんかな。でもそうだよね。めっちゃ見に行きたい。新型 iPhone 見に行きたいな。でももう今日は引きこもるって決めたんだ私は。昨日回転寿司で茶碗蒸し食べました。いいなあ。こんばんは。可愛いって言われるかどうか、女子大にはダメよ。ダメ、通報案件。ナルトの赤飯も甘い。甘い赤飯、なんかもうおはぎみたいだね。ほぼイレブンさん、だるまありがとう。みんなこんにちは。牛窓太郎さん、だるまありがとうございます。
銀色のやつ足りてますか？足りてないです。あともう少し足りてないです。14人公演見ながら配信してるけど、みんなの映る割合増えていいね。14人ね。なんか意外とさ、16人からフィックスしやすい、フィックスしやすかったからなんとか良かったかも。なんかめっちゃ久しぶりにダンスの先生にね、今日の公演は良かったよって褒めてもらいました。めっちゃ何年ぶりって感じ。花だれ始まっていつぶりってぐらいに、いつぶりってぐらいに。褒められたよ。イグネコさん、だるまありがとうございます。京樹さん、だるまありがとうございます。ピースさん、ありがとうございます。銀色のやつ、あ、ありがとうございます皆さん。ただいま銀色のやつをいただきました。こんなナンバーあってもいいですからね。高橋和樹さん、はじめまして。そう、みんなでカバーできた、よかったね。そういう方、こんにちは。よかったよ、よかったよ。昨日のさ、なんかね、演芸グランプリでね、なんか誰かがめっちゃ久しぶりにさコントしようってさ、え、この人ってさ、なんかコントするんやって思った芸人さんがいたんよ。なんかめっちゃ MC のイメージがあったけんさ、え、こんなコントするんじゃんみたいな、なんかわーってなった。誰やったかな、忘れちゃったけど。はい、名古屋で全国バームクーヘン物産展をやっているので明日行く予定です。いいの、バームクーヘンって美味しいよね。山ちゃん、月明さん、ありがとうございます。片岡鶴太郎さんやってたの。こんにちは、だるま、ありがとう。銀色のやつ集めてます。あ、ハライチさん、あ、ハライチさんもかも。なんかね、他にもねなんかね、うえみたいな、うえみたいなさ人がやってた、うわーみたいな。鶴さんは23時に起床します。どういうこと？え、でもなんかね、この前ね、あれだ、 YouTuber の人がね、片岡鶴太郎さんの生活をしたら無敵になれるんじゃないか説みたいなさ、いうのを出しとって、なんかそうやった。なんかね、めっちゃ早く寝てめっちゃ早く起きるんよ。なんかそう、すごってなった。で、なんか瞑想タイムみたいなのとかあったり、めっちゃおもろいって思った。タツニーのブンブンマンブリライフっていう YouTube、 東海オンエアさんの友達のチャンネルですね。めっちゃおもろと思って、え、やば、23時から3時まで瞑想とかやったか、やばいね。今22日の花だれ公演見てるんですが、手話のなっちゃんのダンスめっちゃしなやかで表情も素敵ですって。ありがとう。ウェってどうしたの。私ポカポカめっちゃ好きなのね、昼の番組。なんか昔は他の見よったけど、ポカポカ始まってポカポカしか見ん。こんにちは。もはや瞑想と睡眠の違い、確かに。でもさ、すごいよね、あんなに健康体だから。もう太田プロの後輩が流木もう人間の域超えとるがや。
カポカって関西とか徳島では見れない気がする。お、そうなの。ポカポカ、ポカポカはあの牛肉を 300g ちょうどに切る牛肉 300g チャレンジっていうのがあるんですけど、それがめっちゃ好きで見てます。意外と難しいよね。なんか 10g とかの誤差はいいらしい、前後の 300g で切るっていう、切ったら持って帰れるみたいな、うまく切れたら。めっちゃあれやってみたいよな。あれをやるがためにポカポカに出演したい。え、絶対あれさ、いきなりステーキの店員さんとかがさやったらさ無敵やんね。絶対無敵やと思う。ほもほも、宗弘さん、だるまありがとうございます。あの牛肉はお店が持って帰るのかな。知らない。知らないです。聞いてみて。私は知らない。なっちゃんグラムカット得意そう。え、なんかね、私マジで得意やと思うよ。私絶対得意やと思うよね。なんかさ、何も考えずスパって切ったら 300g になる気がするんよ。なんか私そういうなんか謎の感覚はなんか鋭いんですよね。こんにちは。スタッフさんが美味しく食べたんかな。のぶさん、出る前ありがとう。天才よな。またつまらぬものを切ってしまった。料理配信の時にお願いしますって言うけどさ、300g以上の肉の塊をまず用意するところが大変なのよね。そうなのよ。まずね、そもそも論、肉の塊、あんな肉の塊ゲットできません。コストコ、私コストコ、コストコさめっちゃ行ってみたいんだよね。広島に来て絶対いつか行こうってさ思っとるんやけどさ、行ったことないの。コストコ、小食の人ってあんまりコストコ行っても何を買うんやろうってなるよね。たくみパパさん、だるまありがとう。あ、でもコストコってご飯だけじゃないのか。そんだけ得意って言って全然違うかったらネタやね、ネタ。わがろうね、こんにちは。会員ならんとって、そっか、会員制なのかコストコって。僕の会員証で行くか、今のところ持ってないけど。メンバーで持ってないかい。釣りゲンさんハートありがとうございます。メンバーでシェアしないとなるか。いやだよね、絶対ね、私は腐らしてしまう。でもあれはちょっと食べてみたいの、なんか食べてみたいっていうのがあって、あれ、牛タンなんか牛タン丸々一本売ってるんでしょ、コストコ。それはめっちゃ気になる。それがとても気になります。のりともさん、だるまありがとうございます。牛タン好き、わかる、牛タン好きなんだよね。フードコーナー会員やなくても入れるのがいいよね、東島の。あ、そうなん。いや私さ、あのコストコ行って食べ、なんかコストコ行って一番やってみたいのはさ、あれなんよ、あのフランクフルトじゃない、ホットドッグ、あのホットドッグをめっちゃ食べていたい。
シルバーウィークイベント、そう今日までなの、夜の21時からカラオケ配信するんで、よかったらみんな待ってまーす。あ、でもね、私ねコストコのねチーズケーキめっちゃ好き。お母さんがね、友達とね何回か行ったことがあるみたいで、チーズケーキ買って帰って来てくれた。めっちゃ美味しかった。私ティラミスって何なの。ティラミス、私ティラミスが何かあんま分かってない。ティラミスってなんかね、私一回ねティラミスをね人生で初めて食べた時にね、なんかそのティラミスが特殊やったのか、なんかすっごい美味しくなくて、ティラミス多分初めて食べたティラミスが悪かったやけん、なんか私もティラミス食べれない人なの。コストコで巨大なクマ買っておんぶして帰る。あれね、まだあるんかな、一時期流行ったよね。え、なんかさティラミスってなんか湿ったスポンジ入ってない？スポンジ湿ってない？違うんかな、店によって。なんかスポンジをさ、なんか湿らせとるやつあるやん、なんかコーヒーか何かで。なんかそれが苦手なの湿ったスポンジ生地が、スポンジ生地がなんか湿らせてあるやつ、あれが苦手なの。ちょっとなんか食感が、多分あの上澄みのさ、上澄みのあのなんかマスカルポーネみたいな、マスカルポーネに確かなんかココアパウダーみたいなかかっとるよね。その上澄みは多分私いけるんよ。でもなんかその下に潜んどる、その下に潜んどるあの湿りスポンジ生地あ、エスプレッソを染み込ませたビスケット生地、あ、限りなく解釈が近かったわ。やっぱなんかあの湿ったやつあるよね、湿ったやつ、あれがね苦手なの。じゃあダメか、私ティラミス、私苦手な食べ物あったわ、ティラミス、苦手な食べ物はティラミスです。ティラミスです。残り 32,207 ポイントは達成しましょう。夜配信21時からカラオケ配信しまーす。あげ名前最高かよ、アゲアゲレボリューション。湿ったのは高級なイメージって、そうなんや。じゃあ私なんか初めて食べたティラミス、なんかちょっと良さげなティラミス食べたんかな。でも良さげなティラミスで拒否反応を覚えてしまったってことは、もう救いようがないってことですかね。私はもうティラミスに関しては救いようがないのかもしれない。あ、洋酒ケーキとかダメか、いやでも多分それ単体だったらいけると思う。ティラミスの 上側だけ食べればいいのダメ、それはだったらショートケーキとかタルトとかにする。こんばんは、あ、こんばんはじゃない、こんにちは。中澤さん、だるまありがとうございます。オムライスいいですね。こんにちは、みんなこんにちは。じゃあこの配信はさあ10分で終了します。これはもう本当の本当に30分で終了します。21時からは21時からまた夜配信します。カラオケ配信、へーって、また21時に会えるからみんな会いに来てね。ピアン、こんにちは本当だ、だるま16位になってる、ありがとう。そうだよ、今日はお誕生日がたくさんだよ。今来たばっかり、カラオケ楽しみましょう、楽しみましょう。こんにちは、お昼ご飯何食べようかな、何食べようかな、
私さ、今日のお昼に食べようと思って買っとったカツオのたたきをさ、昨日の夜に気づいたら食べてしまっていたんですよね。やまちゃん、だるまありがとう。けんけんさん、だるまありがとうございます。カツオのたたき、なんとか大阪のチケット手に入れて千秋楽行きたいな。待ってます。ゆうなくん、だるまありがとうございます。そんなに食いしん坊だった？いや、私食いしん坊よ。みんな私のこと何も食べない人だと思ってるでしょ。私ご飯食べるの好きだよ。10月21日までなっちゃんに会えないと思うと寂しくて飲食物しかない。それもよくある手口。いいんです、飲食物が通ればいいんですよ。あなたは飲食物以外を食べているんですか毎日。本当に本当に道端に落ちてる小石とかバリバリ食べるんですか。こんにちは。タコちゃん、ありがとうございます。ベルト、こんにちは。ベルトさん、こんにちは。ベルトちゃん、ベルトコンベア。アイドルってグミが主食じゃなかった。おい、どこのアイドルよ。どこの、あのちゃんやろ。あのちゃんやん。それあのちゃんはグミが主食。ハロー、 OKB さん、ダルマありがとう。29分の早いね、時間経つの。ではでは、誕生日見まーす。13位ジュリちゃんありがとう。12位ケンジありがとう。11位ジトクさんありがとうございます。10位タイムファイヤーさんありがとうございます。9位ムネヒロさんありがとうございます。8位ウッチーさんありがとうございます。7位シゲさんありがとうございます。6位イグネコさんありがとうございます。5位月影さんありがとうございます。4位リチャさんありがとうございます。3位コウジさんありがとうございます。2位ケンケンさんありがとうございます。そして第1位電化会さんありがとうございます。皆さん、今日も一日楽しんでいきましょう。夜ね、21時から新潟の公園行ってる人は公園終わりかな、公園終わりすぐに私のカラオケ配信見に来てください。それではまた夜配信21時に会いましょう。またマイル待ってます。ではまたね、また夜配信ね。